ゆなです。ピンク、ラテ、ティー、ビー、始まるよ。イエーイ。はい、ということで鬼滅コーデ第2弾、今回はですね、柱9人分のコーデを用意してきたのでご紹介したいと思います。それではどうぞ。かわいそうに、みつぼらしい子供だ。生まれてきたこと自体がかわいそうだ。はい、ということで1人目は姫島さんです。まずこのカーキのやつは姫島さんの羽織をイメージして、体格が結構姫島さんって長めだからワンピースにしました。かっこよさ増すためにガーターソックスを使いました。最近ですよ、柱の最近なんです。じゃんって。じゃあ次行きます。 GO。 この煉獄の赤き遠藤がお前を骨まで焼き尽くす。じゃあ2人目は煉獄さんです。イエーイ。どうですか、こんな感じでスタンプでポリドーンってもう煉獄さんのね、真っ赤、もう燃えてます、心が燃えてます。いやー、映画が楽しみだから、楽しみ、おお楽しみ。あ、煉獄さん、うまいとかね、よもやとか聞きたいなって思います。いや、もうね、煉獄さんからって言っても過言ではないぐらいのカラーを使って、あとはね、赤を目立たせるためについた色でドーンってもう煉獄さんだよーみたいな感じにしました。もう日野さんのね、声が本当素晴らしい。もう映画館で早く声が聞きたいです。次いきます。俺は嫌われていない。はい、ということで富岡さんです。イエイ。なんといってもこれはもうね、お店に行った瞬間、これ待って富岡さんだと思って買っちゃった。羽織風のシャツみたいなやつです。めっちゃもう富岡さんじゃないですか。で、メイクももう富岡さんですかみたいな。カラコンもね、ちょっと青の入ったカラコンにしました。中はね、もう全体的に富岡さんってなんかもう静かで、ついたなんかスーみたいな人なんで、暗めの色にまとめました。いや、もうね、私モノマネするときに俺は嫌われてないってやるのか、生殺与奪の剣をの方にしようかなとか迷ったんですけど、ちょっとみんなの意見で俺は嫌われてないにしました。かっこいい。最後、まあネタバレになっちゃうからね、最後の方に富岡さんがちょっと目にハイライトが入ってるんですけど、そこが好きです。頑張ったなって言われたい。で、ポッポってされたい。ありがとうございました。バイバイ。信用しない、信用しない、そもそも鬼は大嫌いだ。こうやってるのかなって言って。イエーイ。はい、次はゆらさんです。好みな感じに仕上がりました。こだわったポイントがですね、カラコンの左右変えました。こっちが茶色で普段使ってるやつと、青色のやつでお台風にやってみました。メイクもちょっとヘビっぽくね、ちょっとネジネジした感じにやりました。今すごいイグロさんが自分の中で着ててすごい好きなので踊りました。いやね、本当は白のマスクをつけたかったんですけど忘れてきちゃって。ありがとうございます。バイバイ。ならば俺が派手に首を切ってやろう。誰よりも派手な血しぶきを見せてやるぜ。もう派手派手だ。ということで次はうずいさんでーす。もう見てわかる通り派手にしました。もうブレスレットもジャラジャラで、指輪もつけて、もうポテトチップスレベルで大きいね、このイヤリングもつけました。ちょっと入るためにね、一つ結びにしてこれを見えるようにジュンってしました。結構これ自信作なんですけど、羽織脱いだノースリーブなんでうずいさんなんですけど、さすがに寒いからこれ着てます。こんな感じでちょっと間開けて派手にしました。どうですか、うずいさん、4人目の嫁にはなれますでしょうか。バイバーイ。なんて言うんだっけ、あの雲なんて言うんだっけ。ということで次はきっとみちろくんです。こんな感じでもうみいくんはね、ふわふわみたいな、体服もね、ちょっと動きがあんまり、次の動きがバレないようにダボめに作ってあるんで、ゆるゆるな感じでコーデを組みました。もうね、くんはね、とにかく女の子ですかみたいな可愛い顔してるので、もう好きって感じで、14歳ですよ、14歳。いやー、好きって感じで、ふわふわって感じのみくんでした。バイバーイ。おいおい、鬼を据えたバカ単位っていうのはそいつかい。ということで、品津川さんです。
皆さん見てください、こちらじゃん、メイクさんがやってくださいました。本当にすごくないですか、もうめっちゃリアル傷です。ナミカさんと同じ傷で、こちらが香りが白なので上は白にして、アイノクは黒なので結構品塚さんは見た目がヤンキーみたいな怖いって感じなんで、靴も結構ゴツなかっこいい感じにしました。いやね、もう品塚さんの妹に切実になりたいんです。私あとはポンとかされたいし、あのもう兄ちゃんってさ、自分で言うところでも好きですみたいな感じなんで、ぜひ妹にしてください。じゃあね、バイバイ。首を切られてないからといって安心してはいけませんよ。私のように毒を使う剣士もいますからね。視察隊虫柱胡蝶忍、私は柱の中で唯一鬼の首が切れない剣士ですが、鬼を殺せる毒を作ったちょっとすごい人なんですよ。あ、すいません、もう死んでるから聞こえませんね。うっかりです。うろ覚えです。ということで胡蝶忍さんです。前回のね、鬼殺隊のやつでもやったんですけど、新バージョンでより大人っぽい胡蝶忍さんをイメージして作りました。強い女性でふんわりとしてるけどすっごい大人っぽい感じをイメージしてイメージしました。耳も蝶々がついてて胡蝶さんの髪飾りにぴったりです。どうですか、一段と大人っぽい胡蝶さんが仕上がったと思います。じゃあ次行こう。イグロさん、ネチネチして蛇みたい、しつこくて素敵。はい、ということで、かんろじさんです。見てください、この目の下のほくろ、どっちも描いてもらいました。ちょっとね、髪の毛のこのくるんって感じもアニメっぽくてキロンってしていたんです。で、まず羽織のね、ちょっとふわっとした感じの白を使って、あとは髪の毛の色がね、黄緑と緑なので、これを中に入れました。ザ・かんろじちゃんみたいな感じじゃないですか。いやもうこれはね、イグロさんも休止ですよね。もうイグロさんということで、バイバーイ。はい、ということでどうでしたか。着替えるのも大変だったし、メイクさんと一緒に二人三脚してるくらい本当に頑張って、メイクとかもいろいろカラコンとかも変えたりしてバイク風をしたので、お気に入りのキャラとか推しのキャラとかのいいなって思ったところとかメイクさんで書いてくれると嬉しいです。もしこの動画がいいと思ったら高評価、チャンネル登録、通知オン、よろしくお願いします。バイバーイ。